冗談みたいな話だよ。でも感覚違うかな。やっぱり今回の作品ってなんかドラマを見てきてくれてる人が多いから、はい、ストーリーを知らない人っていうのがあんまりの方が少ないと思うの、逆に見てくれてる人。なるほど。だから不思議な感覚っすね。なんか最初とかはそれがすごくやりづらかったというか、1ステージ目とかはその辺が難しかったけど、まあ、だんだんそれにどういう対応をしていけばいいかっていうのを探していく旅みたいな感じでしたね、はい、舞台ならでは。そうですね。